さんご視聴ありがとうございました。この天竜浜名湖鉄道の AKB コラボ企画は9月の30日まで延長していますので、まだ行かれてない方はお急ぎくださいね。またこのような日記を上げていきますので、よかったら見ていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。ありがとうございました。